ガンだと思ってなかった。生理不順なんて誰しもある話、重く受け止めてなかった。保健室の先生に相談したってことか。軽く相談したところ、今すぐ病院に行けと散々怒られましてなんで今まで黙ってたんだと。28歳の終わりぐらい不正出血がたびたびあって、でもなんかそんなにひどいものじゃなかったのであんまり気にしてなかったんですけど、生理の出血じゃない時に出血をするというのを不正出血と言います。あら生理早く来たのかしらぐらいの感じで、当時仕事も結構忙しかったので、うん、病院行った方がいいかなと思って、まあ、近所のレディースクリニックに行って、でその時もがん検診もして異常はなく、でしばらくちょっとこう薬を処方されたりだとか、うん、ただまあなかなか良くならなくて、一回なんか大学病院で見てもらってちょっとすっきりした方がいいかもねなんて言って紹介状を書いていただいて、近くの大学病院に行き、そこの婦人科で検査をしたんですね。検査結果が出るのに1週間ぐらいかかるんですけど、ゴールデンウィーク中に友達と出かけていて、用事が終わって帰る時に電車の乗り換えをしたんですね。乗り換えで立ち上がった瞬間にすんごい出血しちゃって、駅のトイレに慌てて駆け込んだんですけど、そっから1時間ぐらい出られないぐらい出血が止まらなくなってしまって、これはもう絶対おかしいぞとなって、乗り換えをした駅がちょうどその検査結果を待っている病院から 2,3 駅のところだったので、なんとかそこに救急で駆け込み、止血の処置だけしてもらって、もう本当に失血死するんじゃないかぐらいのすごい出血だったので、めっちゃです、もう立ち上がれない。他の人も気づくレベル。その時すぐトイレに入ったので大丈夫だったんですけど、ちょっともう尋常じゃないぞというのが分かるぐらいの感じで、まあ、見るじゃないですかネットとかで、まあね、性出血多量みたいな、うん、かなんか分、ね、かんないですけど、なんかどうやら子宮頸がんというのがあるらしいぞと、うん、でも私何回も検査して引っかかってないし違うのかな、もしかしたら子宮頸がんって前がん状態って言って、そのがんになる前の状態を検査で発見することができるんですね。それが見つかったらがんになってしまわないようにこまめに見ていきましょうねっていうことができるんですけど、あ、もしかしたらこの状態かもしれないと、病院の予約があったので行きました。呼ばれて先生が、あ、一人で来たんですかって言われて、あんまりそんなこと言われなくないですか。まあね、普通一人ですか、一人やろって普通ね、そう、うん、で、いや、がんですと、相当悪いですと、へえ。で、前がん状態とかじゃなくてもうがんで、しかも結構すごくたちが悪いから、かなり重い治療をしないといけないと思います、うん、言われて、うん、えってなるんですけど、もうどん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 話が進んで、もうこれは精密検査をしなきゃいけないし、手術も相当急ぐんだけど、普通だったら何ヶ月とか待っちゃうんだけど、かなり急ぎたいからここの都合を開けといてほしいっていうのと、あと親御さんに来てもらいたいのでみたいな感じでどんどん話が進んで、なんかちょっと待ってって小声で、まあ、そうなりますよね。告知を受けた病院ではないところで私は結局治療を受けてるんですね、うん、子宮頸がんの手術はできるであろうという状態だと。ただ手術は絶対にしなくてはいけなくて、子宮は全摘出しなくちゃいけないよと。いろいろ調べたところ、子宮頸がんってこの子宮の出口のところにできるんですけど、子宮本体にできるのはまた子宮体がんっていうまた違うがんなんですけど、この頸部出口のところだけ取って子宮自体は残すっていう手術がその時割と始まったばかりのものがあるっていうのを知って、2012年当時、そうですね、もしそれができたら子供が産める可能性が残るっていう、それに該当するんだったらぜひやりたいなと思って、それをやってる病院が結構限られていたので、そこも受診をして、その元の病院もうちではできない手術なんだけどぜひ行ってきたらいいよっていう風に言ってくれて、結局ちょっと私はその手術の要件には該当をしなくて、残念ながら全摘出をしなくちゃいけなかったんですけど、結局その2個目の病院で治療を受けるという選択をしました。全摘ってなった時に、うん、結構へこむよね。へこむよね、うん、告知をされた時の状況が尋常ならざる感じで、うん、大丈夫だと思うんですけど、ちなみに結構やばい感じですかみたいに、うんうんうん、コミカル感も含めつつの聞いたところ頑張りましょう先生からは。そう、いいとも悪いとも言わないやつで、先生あるあるですよね。そう、なんかそれを聞いて、うん、全
的っていうのもショックだったはショックだったんですけど、なんかそんなこと言ってる場合じゃないかもしれんって思いました。2個目の病院にで治療しようと、その手術のことを目にして、かつては全摘しなきゃいけなかった人も該当する可能性があるっていうのを見て、うん、私はもしかしたらそこに引っかかるかもなと思って、いろいろ可能性は探してみたいな、そこの病院がなんかとてもいい感じだなと。不正出血、普通考えたらなんかすごい不正出血ってあかんようなイメージがあんねんけど、別にその時も、まあ、癌だと思ってなかった。生理不順なんて女性誰しもある話、まあ、別に重く受け止めてなかったっていうのか保健室の先生に相談したってことかな。はい、私が通ってたのが中高一貫の女子校にずっと通ってたので、体質のこととかをよくすごい理解してくださってたので、一番相談しやすい先生だったので軽く相談したところ、今すぐ病院に行けと散々怒られましてなんで今まで黙ってたんだと。親に気づかれるということで、この不正出血がってこと。不正出血をしてたのでナプキンを買うじゃないですか、生理用品を買うので、うん、父に、まあ、当時買ったもののレシートをお金もらうために渡してってた。そのレシートで買ってる回数が明らかにおかしいのでバレました。そういうことね。最初はなんか黙ってる気でいたんですけど、うんうん、それで病院行けと父にも言われ、クリニックの受診、これはもう地元の近くのクリニックに行ったってことよね。はい、そうです。大きな病院行けって感じになったってこと。すぐに、そのクリニックの先生にもう即その場で紹介状を書くので、うん、即病院、大きい病院に受診してくださいと言われまして、うん、即受診する形になりました。クリニックの方で言われたの禁酒だって言われてて、それでその大きい方の病院でも最初は禁酒って言われたんですけど、検査の過程で細胞腺がまあ悪性みたいな話になって、でここだとこの年齢だったと症例がないからっていうことで、大きいあの癌の専門病院の方に見てもらってくださいってことで、それで即紹介状書かれました。でその癌専門病院行って、不正出血が続いてた時に貧血気味で体がしんどい、体がしんどいのの原因が分かっていって、でなんか原因が分かって治療ができて取り除けたらラッキーぐらいのなんか気持ちがだったんで、最初はこんなにガンって大変だって、周りにガンになった人はいたけど大変だっていうのも知ってたけど、とりあえず体調悪いのの原因取り除けるラッキーっていうのがまず一番にあったっていうのがポジティブだった原因の一つかな。あと、まあ大丈夫だろう、まあ大丈夫だろうってどっかで思ってたっていう生半可な気持ちだったんですね。まあ受験勉強が続けられればどうでもいいやっていう、第一優先がもう受験勉強、とにかく受験勉強が優先だったから、それが早くちゃんとできるようになればそれでいいって思ってたんで。この時はもう高校3年生やったってことかな、はい、じゃあ子宮頸がんっていう告知やったらさ、ヒトパピローマウイルスっていうウイルスで、性交渉によるまあそういったあのウイルスの感染っていったところが多くの子宮頸がんの原因になっているということを言われたりとかしてんねんけれども、アミちゃんの場合はそうじゃなかったよね。はい、性交渉の経験がなくなっちゃったんで、まあ、じゃあウイルスじゃないんじゃないみたいな話になりっていう感じなんで、原因違うんじゃないかっていう話になってるって感じ。周りの人はさ結構さ、行ってこんかった、大丈夫やった、なんかいろんな偏見とかで言われましたね。特に母に何か母が私に言えずに、おばに死ぬほど愚痴ってたらしくて、母医療関係者なんで絶対そういう偏見で物事を喋ってくるだろうと私は初手で予想してたので、ちゃんとそこまで喋った上で理解して、うんうん、はぁと納得していたので、私に直接ガーって言ってきたってよりかは、そういう出来事があってねっていうのをおばとかにも話した後に聞かされて、やっぱそういうこと言ってたかってなりましたでも私もそこまで予想してたのも、あ、娘だなって思いましたすげえ。もともと生理が重いとかそういう症状があって、薬を飲みながら、痛み止めとか飲みながら仕事に行くような感じだったんですね。毎月来なかったりだとか、ちょっと周期が遅れたりだとか、今度は早まったりだとか、予期せぬ時にちょっと出血があったりだとか、織物の量もおかしいなっていうような状態があって、でもういよいよこれは仕事とかにも支障が出るぐらい体調が悪くなってしまった時もあったんで、これは病院行かなきゃいけないかなっ
っていうふうに思った感じです。生理不順をどうにかしてほしいって思って、まあ、行ったんですけど、先生が一応子宮頸がんの検査っていうのがあるから心配だから一緒にそれもやるねっていうきっかけですね。中等度異形成って自分の自然の力で治せる範囲内だから、先生がちょっと定期的に検査させてほしいよっていう。9月になってくると大きな病院を紹介されていくと。中等度じゃなくて今度細胞診とかのちょっと異常があるっていうような形だったので、精密検査ができるような病院に行った方がいいよって言われて、何箇所か提示されて紹介状出しますっていうような流れになりました。一人で病院に行くんですけど、話とかを聞くんですけど、検査をしてその日に至急ちょっと違う検査したいから午後まで病院に残れますかとかって言われて、え、これ何かあるのかなっていう、こう嫌な予感させるような対応で、なんか周りがバタついてるっていうのがなんかちょっとわかるみたいな。ああ、そうね。そのいろんな検査の結果が出て、告知を受ける時も一人でした。詳しいお話を家族にもしたいから、次は家族と来てねって言われた。一番最初の時ってなんかあんまり記憶が残ってないんですけど、でも割と冷静にそうですかって言った気がする。いろんなこと言われるからね、もうどれがどれかわからなくなってくるもんね。大きな選択をしなければならないので、違う意見も聞いてみたいよねっていう話になって、セカンドオピニオンを受けることにしたっていう。受けてみて同じ診断だったんですよ。先生が同じことをお話ししてくださったので、命を取りましょうっていう感じでした。その先の人生のことも考えるから、今でいう妊孕性の話だと思うんですけど、子供をこう持つ人生になるのかとかって。でも私の時って結構さらっと流されちゃったっていうイメージではあるんですけど、家族の中ではこういろんな選択肢をこうこれから人生でしなければならないけれども、命がなければこう何もできないっていう状況だから、命を取ってほしいよっていう話になりましたね。